多分今から上田市にある塚和湖に向かっています。せっかく長野県来たんで、通れる心霊スポット行っとけっていう感じです。およそ300メートル先踏切です。っていうのがまあですけれど、塚和湖ではなんか昔鐘が沈んだとか、鳴らす鐘、それで湖の中から鐘の音が聞こえるとの噂なんで、ちょっと鐘の音が聞こえるか調べてみたいと思います。塚和湖に着きました。湖みたいな池みたいなのかな、あった。だそうです。鍵がかかってるっていうか行かないけど、湖の逆見えないか。民家とかもあるんで、川湖に着きました。湖みたいな、池みたいな、あった。釣りは OK なのかな。とりあえずここ、湖が見れるところがこの辺からしかないんで、やっぱ釣りはできるんだ。今定点カメラ仕掛けてますので、それで軽く検証しましょう。トイレか。竹やぶの方から物音がしました。いけんのかな。いけるみたいですね。
うわ、ぬかるんでる。うん。なんかぬかるみがすごい。関係ないか。トイレも仮設ですね。そういえば鐘の音は聞こえないかな。須川湖いかがだったでしょうか。ちょっと見れる範囲が少ないんであれですけど、竹やぶの方から物音がするね。飛行機か。まあここもさらっと検証、しましたので、編集で何かわかるかもしれません。ではご視聴ありがとうございました。